の抱き声が聞こえて、助けてあげたらキモい怪物に襲われた。評判が気になってネットでググってみたら、キモケエネとか名前ついてた。キモいよ、ノーノーキモくないよ、キモいよ、ノーそんなことないよ、キモいよ、ノーノーかわいいけど、キモいよ、キモケエネのキモはもっと違う。素敵な何か例えるなら気持ちのいい。褒めてもおいた、続きはやめてあげてください。そんなことしませんよって気持ち癒していたけど、テイクドしないであげてください。テイクドおうおう褒めないよ、テイクドおうそんなことしないよ、テイクド誰も掘らないよ、テイクドキモケーネのキモはもっと違う。ってば。